セグラ川は、スペイン南東部を流れる河川。名称は、白い川を意味する。セグラ川のルーロアンダルシア州派遣県に源を、発し、カスティーリャラマンチャ州アルバセテ県、ムルシア州、バレンシア州アリカンテ県を流れる。アリカンテ県、グアルダマールデルセグラで、地中海に注いでいる。セグラ川の上流域には、水力発電用ダムがあり、一定の水量を保っているが、 下流域では半ば干上がることすらある。雨季である秋には、集中豪雨後に洪水を起こすことがあり、20世紀では1946年、1948年、1973年、1982年、1987年、1989年に洪水が発生した。1990年以降には人工排水路が掘作され、 治水目的のみを有する、排水地が作られた。さらに、河川の蛇行が改善され、溢れ出た水の排出が改善されたことで、水量が低位置に抑えられている。中石平野のセグラ平野は、肥沃な農業地帯であり、果物、野菜、成果が生産されている。セグラ川下流域は、ヨーロッパ有数の汚染河川である。しかし近年の全面的な水質管理、 排水浄化施設の設置で状況は劇的に改善されている。ありがとうございます。